技術支援課は、本県農業が元気で魅力あふれる農業となるよう、農業者を技術の面から支援しています。群馬県では普及指導員が農家に対して農業技術の指導を行いサポートしていますが、普及指導室は知識や経験が豊富なベテラン普及指導員で組織され、次世代を担う若手普及指導員を育成しています。また普及指導室ではロボット技術や ICT などの先端技術を活用して省力化や品質の良い作物を生産するスマート農業の推進にも力を入れています。普及災害係は普及指導員の農家指導に必要な事業や予算の検討を行っています。また大雪や台風など大きな災害が発生した時には農家に対して助成も行っています。県内では中山間地域を中心に鹿やイノシシなどの有害鳥獣に田畑を荒らされる被害が発生しています。鳥獣害対策係ではこうした農作物被害を減らすため、有害鳥獣を捕まえる捕る対策、田畑への侵入を防ぐ守る対策、農家や住民に対策方法を伝える知る対策の3つを柱とし取り組んでいます。グリーン農業推進係は農業生産によって生じる環境負荷を軽減し、生物多様性や地球温暖化防止などに貢献する持続性の高い農業を推進しています。また化学肥料と化学農薬の使用量を減らして栽培した農産物の認証や有機農業の推進も行っています。農業環境植物貿易係は農薬の販売者使用者に対して適正に販売管理使用してもらうよう研修会の開催や情報提供などに取り組んでいます。また農作物の病気や害虫の被害を防ぐため今後の発生を予測したデータを提供しています。技術支援課は群馬県の農業者を応援しています。